はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、安須でございます。白血病と病生活の気晴らしにね、自宅から動画を配信していきます。この動画はね、僕みたいな白血病がになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらえますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いします。そしてね、よりたくさんの方々に献血骨髄バンクを知ってもらうために、皆様にもやっていただきたいものすごく簡単なことがあります。それはグッドボタンとチャンネル登録を押してもらうことです。それをするだけで、あとは YouTube を運営している Google にある AI がよりたくさんの方々にこのやっすーのチャンネルを勝手に表示してくれます。ものすごく簡単な方法なので、ぜひよろしくお願いします。はい、皆さん、ソフトサンティアって知ってますか？まあ、これは何かと言いますとですね、目薬です。目薬、僕がね、通院している眼科の先生がですね、推奨してくれてる優しい目薬です。三点製薬から出てる目薬なんですけども、まあ薬局やアマゾンで買えるので、まあアマゾンリンクも貼っときますんで、概要欄よかったら見てください。まあ、特徴としましてはですね、涙液に近い性質を持った、まあ、涙に近い性質を持った、まあ、人工涙液でございます。まあ、目の乾きでしょ、で目の疲れ、目のかすみ、まあ、目やにね、そんなんが多い時などに使えます。これですよ、目の乾き、疲れ、かすみ、目やにですよね、ほんまにね。まあ、僕は特に目やにに効果がありましたね。目やにでね、視界が白くこう濁ってしまうほどね、こう出てたんですよ、すごい。使い出してまだまあ2日3日かぐらいしか経ってないんですけども、もう本当に今気になりません。まあ、実は入院中にね、病室のベッドの上で常にこの卓上鏡をこうペッてこう開けながら、机の上にペッて開けながらね、ベッドのこの机に置いて、こうティッシュでこうこびりとこよりを作ってね、こう目を開けて目やにをこう取っている作業をね、ずっとしてました。辛かったですね、あれは。すごい目やにが出てたんで。まあ、2018年のね、年末に退院してから、まあ、8ヶ月が経とうとしてますけども、ほんま先日まで目やにに悩む日々でした。まあ、でもしかし眼科の先生に勧められて買って使ってみると、めっちゃ快適なんですよ、本当に。まあ、その他の情報としましてはですね、まあ、コンタクトレンズのつけてる時に、まあ、あの不快感とかにね、よく、まあ、ゴロつけとかあるじゃないですか、コンタクトレンズの。その時にまあよく使われてるみたいですね。まあでも大体目薬ってそういったことが主な特徴なんで、掲げられてるとはいるんですけどもね。まあでもこの目薬はほんま使ってみると本当に馴染みが良くってね、あのサラサラしてすぐに目に馴染んでくれました。あのスースーしません、別に。そのハッカとかミント感っていうんですかね、メンソール感とかもないんで、まあ、刺激がないので本当に使いやすいです。まあ、皆さんもね、目の乾き、目の疲れ、目のかすみ、目やにの多い時などにぜひ使ってみてください。まあね、このように感じれるようになったのもですね、まあ、このようにお伝えできるのもですね、皆様のご協力してもらったおかげでですね、生きてさせてもらっているからやと思ってます。もう一度与えられた命に感謝します。ありがとうございます。皆様のおかげでですね、患者さんは助けてもらえてます。そしてこれからも困っている患者さんらを助けてあげてください。では何をしていただきたいかと言いますとですね、それはですね、献血骨髄バンクにご協力してもらうことです。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、ご協力よろしくお願いします。今日は以上になります。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思われましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気です。